ハロー、イブリワン。どうもこんにちは。本日なんですけどね、少し仮想通貨についてね、語りたいなと思います。仮想通貨ですよ、そのビットコインとか、リップルとか、イーサリアムとかいっぱいあるんですけど、先日ちょっとね、興味深いニュースが舞い込んできたんですよね。それが、ペイパルっていう会社あるじゃないですか、電子決済の会社。それが、今後、仮想通貨で売買することをできるようになるみたいなニュースが舞い込んできたんですよ。要はその、僕ら店に行くときに、ペイパルで決済可能な店であれば、ビットコインとかイーサリアムで、それを買うことができるということが分かってきたと。で、それによってね、その仮想通貨の価値が一気に上がって、今130万円ぐらいの、1ビットコイン130万円ぐらいかな、それぐらいなってるということでね、今後ね、ペイパルがやっぱり、その日本ってやっぱりそのコロナの期にね、ペイパルが一気に電子決済で普及したっていうところもあると思うんですよ。で、そのペイパルがね、やっぱりそのビットコインとか、ちなみに今回は確かね、ビットコインとイーサリアムとライトコインと、ビットコインキャッシュっていう4つの、コインが、使用可能にするってことなんですよね。今後最初は一つだけなんですけど、今後、リップルとかどんどん増えていくんじゃないかなと、個人的には思ってますとか、というか多分増えていくと思います。で、それで買い替えができるということで、電子決済がね、普及したように、今後ビットコインとか仮想通貨がね、一般の人たちに使われるようになるんじゃないかなと思ってます。で、っていうのが一つ。で、次に、まだちょっと弱点があって、それがね、物を売ったり買うのはできるんですけど、他の人と個人の送金はできないと。でもこれをね、今後解決されていくんじゃないかなと思っていって、どんどんその、電子決済の流れっていうのは進んでいるなっていう気はしますよね。っていうのが一つ。そして、今ね、コロナウイルスがあったじゃないですか。で、コロナウイルスとかこういう世界的な不況の時って、基本的にお金持ちっていうのは、その金とかを買うらしいんですよ。要はその価値が変動しないから、その、もしかしたらドルとか円とかの価値が一気に落ちる可能性もあるから、資産を分散させたりするためには金を買うと。いう流れがあったんですけど、今回はね、どうやらね、その仮想通貨を買う資産家とか、その上場企業とかが増えてるらしいんですよ。ということで、今後ね、そんなに多くの人はね、仮想通貨の価値とかも極端に下がることはないと思ってるんじゃないかなっていう、証拠なんじゃないかなと僕は思ってたり、ということはね、で、しかも今後どんどんそれを求めて買う人が増えるってことは、その仮想通貨の価値っていうのはどんどん上がっていったりとか、一般の人たちに普及されやすくなる未来っていうのは間違いなく来るんじゃないかなと思ってて、っていうのが一つです。あと仮想通貨っていうのは結構調べれば調べるほど面白いことも多くて、一般の人では怪しいと思っている人もいると思うんですけど、基本的にやっぱり怪しいっていうとこから次のテクノロジーとかも来るじゃないですか。例えばその YouTube とか YouTuber って初めこいつらなんやねんみたいな感じで、社会に認められてなかったところがあるんですけど、確実に僕はね、仮想通貨とか電子決済っていうのは、社外に認められるんじゃないかなと個人的には思っている部分もあるということで、これを機にぜひ皆さんも一度ちょっと調べてみてはいかがでしょうか。一つがこちらの本、二つですね。この投資で一番大切な20の教えっていう本と、市場サイクルを極めるっていう本なんですけど、仮想通貨っていうのもギャンブル、投機だっていう意見もあるかもしれないんですけど、投資っていう、視点もあるという時にね、この本すごく役に立つので、ぜひチェックしてみてください。これはね、投資っていうのはいろんなそのルールがあるんですよ。例えばその掘り出し物を見つけるとか、他の人が買ってない時に買うとか、他の人が買い出したらもう買うな、売れっていう考えであったり、でこちらね、市場っていうのはどういうふうにその動いていくのか、市場っていうのはサイクルなんですよ。要はその上がる時もあれば下がる時もあると、ずっと上がり続けるっていうことはありえないですし、下がり続けるっていうことはありえないということを教えてくれている本であったりね、すごくおすすめなんで、ぜひチェックしてみてください。こちらの本はね、本当おすすめで、私の動画下の概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。じゃあな。